ギガ連射。さあ、やっていきましょう。今回やっていくのは、アクターのわらしべ R ですね。まあ、アクターのわらしべやりましたけども、その続編です。アクターのわらしべ R。まあ、続編があることからもわかるし、YouTube 上に結構動画上がっていることからも、結構このゲームがね、わらしべシリーズは結構人気があるっていうことが伺えます。で、もう一つ気づいちゃったことがあった。何回もこのオープニング撮り直してるうちに気づいたことがあったよ。これね、ランキングタイトル。でね、ちょいちょい文字が、ちょいちょいこの、変わるんですよ。ちょいちょいね。あれ変わんない。リターンとかね。と英語になるバージョンがある。リターン。ほら、クターズ・ストロー・ミリオネア・リターンズでちゃんと英語訳のついてるバージョンがあるんですね。実はこんなところで、ギガ連射さんがお茶目な機能を発揮していたとは知らなかった。他のゲームでもこんなことがあったんでしょうかね。雪玉転がしが、赤玉転がしになったり、金玉転がしになったりするのは知ってたけど、他にもあったのかもしれないね。検証はできないけど、興味ある人はトップ画面をポチポチやってみましょう。どんな時間の不毛な使い方なんって思うけど。あらすじ見ていきましょう。まずあらすじから。笑ってるのか泣いてるのかさっぱりわからないが、パーティーにまたまた遅れそうになってる脅威の無表情キャラクター。今日パーティーがあったことを布団の中で思い出し焦るクタ。買い物に行く時間もないので、前回と同じく物々交換をしようと考えた。とりあえず冷蔵庫の中のものを持っていき、パーティーに持って行っても良さそうなものと交換してもらおう。チェリーに会う前にプレゼントがなくなってしまうとゲームオーバーだ。みんなが満足するようにプレゼントを交換して、チェリーが気に入りそうなものをゲットしようということです。このクタ、大丈夫かこいつ。社会人として大丈夫か、人間として大丈夫か。愛するチェリーの扱いが存在すぎないか。1位は猫にゃ、2位ガラ77、アライ12、エリリ、アッキー、セシル、ボチョボチョ、ミユキ、テッキくん、違うな、テッチくん86、ワタヨウですね。こういう風なランキングになっております。このガラ777ってめちゃくちゃ強いと思うんだけど、めちゃくちゃ強いと思うんだけど、あ、でも、高近とかいないな。はぁ、あ。めちゃくちゃ強いと思うんだけど、猫ニャンの方が上にいる。猫ニャンって名前は結構見る気がするので、これでも子さんでしょうね。やるか。初見プレイで。はっ、日付が。パーティーに待ってるチェリーが。ブツブツ交換で行こう。一瞬でわかる4コマ。冷蔵庫の中を持っていくの。冷蔵庫の外のものを持ってきそうだけど。ペペロンチーノだな。おお、何持って行っていいのか分からんぞ。これはなかなか。サインボール。サインボールいいでしょ。この、電子レンジ。わあ、いっぱいあるな。苦売り。高貴そうな、寿司。トロティーヤかな。トロティーヤ。まだ行く。おにぎり。時間がな、時間が差し迫るな。いやー、わからん、わからんな。おにぎりどう？違うな。トルティーヤどう？あ、なんか結構ポイントがもらえた。おにぎりから、違う、マグロの寿司からたこ焼きに。たこ焼き好きそうなやつ誰だ。パパクターとか意外に。これでもパパクターいたよな。どこだっけ。まだちょっと操作になれんぞ。パパクターどこだっけ。ここだ。パパクターサインボールとか好きそう。ダメか。じゃあ電子レンジ。パーティーにこれ以上物をなんかこう、こいつも選べるのかな？チーク選べるのかな？あ、時間が。ドスコ。ドキドキ。たこ焼きを。一点か。ちょっと研究してみます。研究タイム。スタート。さあ、やっていくぞ。もう一言も喋らずに行く。
このゴーヤとタラコがポイントゲッターなんで、ポイントゲッターなんで入れてます。基本ラインはクッキーとホットケーキの最終的にブロストにトマトにしてもらうところまでの一連の流れって感じですね。この辺の配置も考えてやってます。それでもうまくいくかどうか、えいよいしょほい、ここはポイント高いんですね。ここも50点もらえる。ここも外せない。で、ブドウを、で、パーティー券を投げる。で、シュークリームを一つ作る。で、神社に戻る。ドーナツとローネに。で、もう一回後ろのところに戻る。パパクッターにチャーハン食べてもらう。で、最初のところに戻る。で、クッキーを食べさせる。あ、外した今。これが命取り。時間が間に合え。あともう一個、株を、あー、これでも勝利宣言をもうしていいわ。自己最高得点を取った。やったー。あー、疲れた。ハッピーニューイヤーって一緒に出てるね。2000何年か知らないけど。まずこのシュークリームで50点。はい。で、トマトで10点。トマトで10点。カブで1点。カブで1点。このカブをね、最終的に、もしもできたら、このカブをグレープに投げれたら20点あったんですけど、そんな余裕はなかったよね。どう考えてもね。これで745点。全国3位。これが俺の勲章じゃい。いやー、辛かった。あと20点伸びてもまだガラ77に勝てないね。20点伸びないか。19だから、38点伸びる可能性はあったかな。あと5秒あれば。5秒は長いないよな。どう考えてもないよな。猫ニャンはどうやったのこれ。本当に神プレイなんだけど。745点ですら結構、群を抜いたスコアなんですけど、このゲームは奥深かったな。ぜひね、もしもクターのフラッシュが終わってもこのわらしべ R は残してほしい。素人にはできないゲームだけど、クロート好みですわ。クタークロート好みの本当にいいゲームだと思います。これ作ったもんね。これ作って計算し尽くして自分なりのルートを見つけて、これが745点の限界でした。あー、行く年来る年。あー、ベストは尽くしたんで、やりきった感はあります。また別のゲームでお会いしましょう。ほなまた。